国から約3億円の補助金が、ね、出るっていう話があったらしいんですよ。まさに今リベラルアーツ学部に言ってもらった通り、約100人ぐらいでやってって、もう定員切るところまであと14人。国際人としてのグローバル的な人材。でもグローバルってなんだろうってワニも言ったけど、俺は思って、で俺がパッと思いついたのは、自分の見える地域周りから飛び越したところがグローバルなのかなって。いいね。絶対美味しい。はい、美味しいですか。もうこのペンネとチーズの絡み具合が好き。もうまさにこの隣大村春樹の大村。ラインスタンプを作ろう。OB 大学を完成させよう、そういう考え方もある。毎回第1本がよくわかんない。何から始める？どういう気がどんなものにして、それでどういう行動を取ろうとしているのかっていうところがやってる。もう1月までに出張を可能にしたいと思います。1月になったら大体、どこの大学というか、そのセンターをどうにしようとか決めてると思うんです。自分のパワーをこれに対して注げる人なのかという判断です。人を判断。その大学に対する愛好心とか愛着、自分の大学が好きだっていう気持ちがすごい大事なんだなっていうふうに考えたんですね。そこで出てきたのがこのオービリンラインスタンプなんですね。学校を良くする一方で愛着心でちょっと結びつかない点もあるのかなって。自分、小学校、中学校のちょっといじめだったりとか、そういう身の回りで察知されることがあったわけですね。そういったところで、そういったところの被害が辛いんだなっていうのが実体験として自分の中にあるわけです。じゃあ日本は果たして本当に選択肢の選択の自由がある国なのかっていうところに私は疑問があって、女性には知る権利があるっていうことを私は訴えたい。なんかできないことはやっぱりできないっていうようなことがその自分の中にあるんだなっていうことに気づいた。もともと自分がこれから何をするかがわからない状態ででも少しだけ進むの道が見えるようになった。あんまり表だってみんなが思ってるけど言えないようなことも言える。でそれを活性化させていこうっていう意識がある人たちが集まって意見を入れる場に入れる。アウトプットが苦手な元の問題っていうのも解決させてもらえているのかなって感じますですよね。本当そう思うかな。この日書いても本当にそういう意味でいずれだんだんと人のネタ使ってくんじゃん。ありがとうございました。本当にありがとうございました。